ただいまの時刻はセルビアは10時です。もうご飯も食べたんでね、ちょっとデザートがてらセルビアで有名なブランドのヤファって読むんですけど、ここに書いてあります。ヤファって読むブランドのお菓子で、セルビアで有名なブランドで、このお菓子も有名です。で、このメーカーのお菓子は他にも種類がね、いろいろあるので、今後出していこうと思います。今回はこのお菓子一つをちょっと紹介していこうかなと思います。はい、開けていきます。さあ行くぞ。中にはこういう感じで入ってますね。で、こちらが6個入りですね。全部出していきます。はい、では一つ開けていきますか。ちょっと断面見せていきます。マシュマロとクッキーかな。クッキーとチョコに包まれたって感じですね。いただきます。多分日本でこういうお菓子食べたことないですね。いただきます。特に独特な匂いはすることないですね。あっという間にラスト1個。ディナールで85ディナールです。こちら食べてみました。12個入りが多分ちょうどいいです。これじゃ全然足りないっていう感じですね。めっちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。もしね、食べてみたいなと思った方はチャンネル登録、高評価、そしてインスタアカウントのフォローをお願いします。じゃあ、バイバイ。